バルディア王国は大陸統一に乗り出した。だがその口伝は少し違っている。バルディアは諸国の王たちに呼びかけ、魔族の掃討作戦を行った。お前たち光の末裔は闇のも我々は魔族の当主であるボーゼル様、そしてカオス様を失ったばかりであった。我々にはすでに戦う力などなかったのだ。ラングリッサーを手にしたバルディア軍の前に次々と同胞は倒れていった。俺は生き延びてチャンスを伺った。そしてついにバルディア王家の末裔を殺してやった。あいにくとガキは逃したがな。まさかそれって。どうやらそのようですな。エルウィン殿のご両親を殺したのはこの者のよう。貴様が俺の両親を。ああ、やっと見つけてみれば。変なジジイが立ち向かってきた。左腕の戻った今、俺はお前を殺す。お前を殺してバルディア王家の血を絶やしてやる。さあ来いエルウィン。遊びは終わりだ。やるじゃねえか。我が敵を撃て。我が敵を撃て。また剣の腕が上がったわ。
内向のよう地球が遊びはここがあなたの死に場所よ。ダメ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。